取れました今回本当にこう運とタイミングが良かったのかなと思います。そうですね、まあ、12月に、ファイナル終わりまして、まあ、そこから4ヶ月というところだったんですが、実はですね、去年と一昨年の開幕戦でトレンドでグランプリいただいてたんで、なんとか今年はトレンドの3連覇を目指そうと思っていて、それで開幕戦に挑戦しました。まあ、自分なりに4ヶ月の間で、まあ、できることは、まあ、全てやって臨んだという結果に、今回いろいろとこんなメダルや、クリスタルとかいただけて本当に嬉しいです。やりきってよかったなと思います。そうですね、自分の目標とする体つきはあるんですけど、なかなか難しいですよね。でもこう地道に、まあ、上半身、まあ、肩周りとか強化できたらなと思ってます。そうですね、まあ、デニムの部門は比較的こうトレーニング始めた方も出やすいかなと思いますし、意外とジーンズ履いて、うん、っていうカテゴリーってなかなか他の団体では少ないのかなと思いますので、ぜひぜひ、皆さんと一緒にステージ立ちたいので、どんどん参加していただきたいなと思います。ファイナル2連覇目指して頑張っていきたいと思います。